最近ですね、これ見てくださいよ。なんでスプーン落とすんですね。はあ、皆様おはようございます。50歳で育児中、ニューヨークのコリンです。ベイビーの最近の食事の行動がですね、非常にバイオレンスになってきております。朝ごはんね、今ね食べてる最中なんですけれども、ちょっといいですか。はい、いただこうね。はいはい、あ、カメラに夢中になっちゃってるのでちょっとダメです。はい、あん、うん、うん、はい、うん、はいはい、あん、これなんですけど、ちょっとすごいんです。はん、今のところいい調子なんですけれど、このかわいい、このかわいい笑顔に騙されないでください。はい、はい、はい、どうぞ。あー、調子いいですね。はい、はい、どうぞ。あー、はい、もう注意散漫になってきております。はいはい、これこれ見て、わざとですよね、これね、ねえ、わざとですよねこれダメ、絶対落としたがる。これオンパーパスだよね。これ絶対わざと落としてますよね。はい、ちょっとちょっと、わざとやってるでしょ。スプーン返してください。バイバイかつけはい、なんで落とすのが今流行りなの？流行りなの、落とすのが。はい、これ、た、口に入れて、バイバーイ。何そのスマイルは。もう何回洗いに行ったと思ってるん、スプーンを。あっ、何ですかその満足げな顔おい、はい、皆さん、このスプーンを落とすということも成長の過程の一つのようで、あの落ちるシークエンスを見たいとか、あの何、落ちていく、落とすという行動を確かめて確認してるそうです。そして落とした時の親の反応とかも見てるそうなので、もう好きにやらせてあげましょうね。もうちょっとでごちそうさまだよ、スプーンくださいな。じゃあ、うちは二刀流だから他のスプーンもあるよ。スプーンガンガン落としちゃってください。はい、じゃあどうぞ。はい、遊び始めました。はい、スプーンで遊ばないでください。スプーン捨てないでください。スプーン捨てないでください。はい、どうぞ。はん、スプーン、あー
捨てた。やりやがったな。はいはい、ありがとう。味わってますね。はいはい、そして落とす。はい、これも成長の一つですね。はい、では皆様、このスプーンを落とすということも成長の過程の一つだと思ってね。はい、どうぞ。おいしいね。はい、どうぞ。よく食べんですけどね。あら、なんかカメラセットアップしたらすごいモリモリモクモクですね。はい、どうぞ。見てる見てる、カメラ見てる。落とさないでえらく食べれるじゃん。あん、調子いいですね。はい、そろそろ落としに入る。はい、どうぞ。おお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 お、はい、はいはいはい、つかみました。この皆様、スプーンの落としをご覧ください。はい、どうぞ。はい、どうぞ。なんか下に落ちるという、落とすという行動を学んでるということなんでね。いいよ。あ、どうぞ。はい、これ最後だから。はい、最後だから。はいはい、どうぞ。まあ時間がかかるんですよ。うたさん、はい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 、はい、どうぞ。ということで皆さん、スプーンガンガン落とされるんですけど、もう落とされたら洗いに行って、落とされたら洗いに行って、2本あっても足りないです。ただね、あの落とすという行動も勉強の過程の一つということで、成長のね過程ということなので、どんと濃いですよ。そして親のね反応を見てるということなので、もうニカッと笑って、本当はね何しやがるんだみたいなあるんですけどね。大丈夫よ、何度落としたってまあまあ拾ってあるから、ガンガン落としてください。はい、じゃあごちそうさましますか。はい、ごちそうさまでした。はい、よくできました。はい。